恐竜のくしゃみ。ある晴れた日、恐竜のミロは大きなくしゃみをしました。ピカッ。ミロのくしゃみの音に周りの木々が揺れ、花びらが舞い落ちました。でも、それだけではありませんでした。くしゃみの後、ミロの目の前には不思議な色とりどりのキラキラが舞い踊ります。わあ、綺麗。と子供たちは歓声を上げました。ミロもびっくり。くしゃみがこんなに楽しいことになるなんて知りませんでした。ふふ。すると、くしゃみの音に合わせて小さな星たちが現れました。星たちはミロにこんにちはと言いました。君のくしゃみの力で僕らが呼ばれたんだよ。ありがとう。と星たちは喜んでいます。ミロはにっこり笑って答えました。一緒に星たちと遊ぶことになった。ミロ、星たちは空を飛び、ミロも一緒に空高く飛び跳ねます。そこで星たちがミロに不思議な力を教えてくれました。ミロはくしゃみで不思議なことが起きるんだね。と喜びました。そしてミロはくしゃみで花を咲かせたり、小川を流したり、子供たちは大喜びで一緒に遊びました。だんだん夕日が沈み、星たちも帰っていきます。ありがとう、ミロ。また遊ぼうね。と言って、星たちは空へと帰っていきました。夜が深まり、子供たちはミロに楽しかったね。と言いながら家に帰ります。ミロも嬉しそうにありがとう。と言いました。翌日、ミロはまたくしゃみをすると、空には大きな虹がかかりました。子供たちは喜んで虹の下で遊びました。ミロはくしゃみの力で子供たちと毎日新しい冒険を楽しむことができました。みんなが笑顔になるくしゃみ、それがミロの不思議な力でした。終わり。そしてミロのくしゃみ冒険は続きます。次はどんな不思議なことが待っているのでしょうか？